皆さんおはようございます。真鶴町議会議員の堀アンナです。今日もいい天気の真鶴港をバックにお送りします。今日は12月の10日です。昨日、おとといとライブ配信、テスト配信をさせていただきました。よかったらライブっていうところから YouTube から見てみてください。今日12月10日はですね、町の方が今後の真鶴町の景観について意見がありますということでワクワクするようなお話を聞けるんじゃないかなと思っていて、そちらにお邪魔させていただくのと、あと、聖書のオンブズマンの方は政治大丈夫ですかっていうのを見てる方ですね。そのズーム会議が入っておりますので、そこを頑張って、そして昨日終わっていない、動画編集も少しは進むといいなと思っています。それでは行ってまいります。いい一日を皆様もお過ごしください。最後にまた景色。